人生を充実したものにするためにはまず健康であることが欠かせません。そのためには疾患の予防、早期発見、早期治療が鍵となります。仕事や家族のためにも末永く健康を維持したいものです。昨今時代の変化とともに働く環境も大きく変化しています。当協会はお客様のニーズに合わせ様々なきめ細やかなサービスを提供していきたいと考えております。具体的に傾向というものはないんですけれども、まあ、やはり35歳を過ぎた方というのは年に一度健康診断を受けてもらうように推奨しております。まあ、というのもですね、健康診断というのはですね、やはり自分の数値というのを把握していくということが第一に必要なことだと私は思っておりまして、もともとやっぱり基準値というのは、だいたい 95% の方がはまるようにできてはおるんですけれども、やっぱりもともと高い方、生まれつき高い方っていうのもいらっしゃいますし、その変化をですね読むってことが大事になってきますので、そういったところを毎年ですね年に一度健康診断を受けていただいて把握していただくことが重要だと考えております。日帰りの人間ドックに関しましては、お忙しい方たちたくさんいらっしゃいますので、なるべく短時間で検診が済ませるように工夫をしております。また院内にですね保育園を併設することによりまして、お忙しい子育て世代の方たちにより多く検診がしてもらえるように整備しております。ちょうど子育て世代のですね、ちょうど30歳の後半ですね、やっぱり11人に1人が乳がんになると言われておりますので、そういったところの方たちにですねより多く受けていただきたいという思いで保育園を併設しております。健康を維持するために欠かせないのが人間ドックです。ドックとは長い航海の途上、船舶修理工場に入り、これから長い航海を安全に航行するために検査・修理を行う施設のことを言います。人生という長い航海を安全に進んでいくためには人間ドックはなくてはならないものです。人間ドックはご本人の健康をさらに詳しく見つめ直していただくことが目的となっております。さまざまなニーズに合わせた設備の設置はもちろん、皆様にリラックスして検査を受けていただくためにスタッフ一同皆様のご来院をお待ちしております。よろしくお願いいたします。